キューちゃん、おはよう。クロちゃん知らん、クロちゃん。クロちゃん知らん。クロちゃん知らん。しまちゃんはあれやね、争いを起こしてまで食べないね、人と。しまちゃん。ごめんごめん。きれいにしようね。きれいにしようね。ちょっとでもね、きれいにしようね。ちょっとあれやね、やっぱ苦しそうやね、息がね。全部あげるわ。今日も猫少ないかもしれんから。ちょっと待ってさ。ね、食べる？ご飯食べにくいんかな。しまちゃん偉いよね。しまちゃん自分の分食べたらもう人から取ろうとせんもんね。いる？だよね。こちゃんあっという間に食べたね。いつもこれ好きやね、ささみがね。鳥好きなんやね。じゃあ久しぶりに抱っこさせてよ。お、すごいすごい。やっぱク
黒猫はあったかいね。はいはいはい。Q ちゃんあれね、見張り役やもんね、いつもね。ご苦労ご苦労。いつもありがとうね。ね。ありがとうね。今年もよろしくね。パトロール隊長やからね、Q ちゃん。これは気持ちいいんやろ。ね、気持ちいいね。これ気持ちいい。あんたツヤツヤしてるね。ツヤツヤしてるわ。すごいよ。いていていて。ツヤツヤして、すっごい綺麗なんだね。すごいわ。ツヤツヤ。若いんやね。触ったらあかんとこ触ったら蹴られるね。いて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 、ごめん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 。いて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 、ごめんごめんごめんなさい。ツヤツヤやな。でもね、あんたこれここにネクソがついとるんだよね。かわいいね、せっかく。捕まえた捕まえた。あ、ごめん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 。はいはい、ごめんごめん。怒った。また強そうなった。老けたね。かっちりしてきたね。ね、体格がかっちりしてきてる。言えない。言えないの。言えないの。言えないの。来てくれたの。来てくれたの。抱っこしようか。おじさん最近抱っこの仕方で勉強してんのよ。抱っこの仕方勉強してんの。こうやってね、こうやってやるのはあかんねんね。ちゃんとお尻もこうやって抱っこせなあかんのかって。こうやってね。安心やろ。安心じゃないよね。そう、無理やりしたらあかんねん。